もう朝だよ。まだ寝てるの？早く起きないと遅刻しちゃうよ。いいの？ねえ、起きて。おーい。じゃあ、5秒数えるうちに起きないと朝食抜きだからね。いくよ。5、4、3、2、1。あ、起きたね、ボスケさん。じゃあご飯いっぱい食べて、今日も一日マイペースに頑張ろう。楽しい一日にしようね。いってらっしゃい。